古クトン軍はアメリカ合衆国オハイオ州の中央部に位置する軍である。2010年国勢調査での人口は36,901人であり、2000年の36,655人から0.7%増加した。軍庁所在地は古クトン市であり、同軍で人口最大の都市でもある。古クトン軍はその全体で古クトン小都市圏を構成している。 軍名はデラウェア族インディアンの言葉で水の統合あるいは黒熊の渡るところと訳されてきた。古植豚軍は1810年1月31日にマスキンガム軍とタスカラワス軍の一部を合わせて設立された。軍名はデラウェア族インディアンの言葉から来ており水の統合というような意味である。軍政委員会は1875年に建設され、 現在も利用されている軍庁舎で開催されている。アメリカ合衆国国勢調査局によれば、軍域全面積は567.48平方マイルであり、このうち陸地563.91平方マイル、水域は3.57平方マイルで、水域率は0.63%である。以下は2000年の国勢調査による人口統計データである。古トン 古食トン軍は、下記22の軍区に分割されている。ありがとうございます。